こんにちは。今日は襟ぐりからぐるぐると編んでいくトップダウンのプルオーバーを作っていきます。以前も作ったことがあるんですが、今回はまたちょっと違う新しい模様編みで作っていきます。楽しい編み方で作っていくので、よかったら試してみてください。今回使う糸はセリアさんのニューエンジェルコットン綿 100%、カラーナンバーは1番、25g で約65メートル。使用かぎ針の目安は3から4。これを今回は6号で編んでいきます。あとはマーカーととじ針を使います。今回使う糸はこんな感じになっています。綿 100% なんですが、柔らかくてしなやかな感じです。太さはだいたい 1.5 ぐらいに見えるかと思います。この糸で編んでいく場合は、私は今回鎖を118、鎖118編んで輪にして、細編みを編んでマーカーをつけて、で模様編みを始めて広げて編んでいきます。こんな感じにしていきます。まず鎖を編んで細編みを編んでマーカーをつけて模様編みをしながら広がるように編んでいきます。これが同じ糸で編む場合、この時にはだいたいこの襟ぐりの長さは65から70センチにしようかと思っています。違う糸で編む場合やサイズを変更する場合、まず鎖をだいたい短くても56センチ、だいたい56から70センチぐらいがいいかと思います。この範囲で好みの長さにします。襟ぐりの広さ。次にこれから作る輪の長方形にして、その比率を決めます。この比率が襟ぐりの形になります。この長方形が細長くなると襟が浅くなって広い形になります。これが正方形に近づくと丸い形に近づきます。好みの比率を考えます。比率が決まったら、次は V が何個入るかを計算します。この V は鎖3つで1つの V。この範囲に V が何個入るか。で、V の数が決まったら、3の倍数と V と3の倍数と V をかけます。ここで言うと V の数は5個。1、2、3、4、5。なので 3×5 プラス2。これが短い辺の鎖の数になります。この場合は 3×5 プラス2、鎖は17。この部分の鎖は17。こっちも同様に3の倍数プラス2。この場合は V の数が1、2、3、4、5、6、7、8。V が8個。3×8 プラス2で26。長い辺は26。で、V の数が決まって鎖の数が決まったら、最初に編む鎖の数を計算します。この計算の仕方は、長い辺と短い辺をプラスして、こっちにもこっちにもあるのでかける2。四隅でダブっているのでマイナス4。この場合で計算すると82。こんな感じで計算します。
鎖を編んでいきます。この時の鎖はゆったりではなくて、普通ぐらいの力加減で編んでいきます。で、このまま必要な数だけ鎖を編んでいきます。鎖編みを118編んできました。この状態の長さは約64センチ。思ったよりもちょっと小さくなるかもしれないので、出来上がりのサイズを確認してもらって、狭いようであればこの段階で鎖の数を調節します。次は鎖がねじれていないか確かめてから、最初の鎖に針を入れてつないで輪にします。で、この時この鎖の裏側、この糸が盛り上がっているところ、ここに針を入れて細編みをしたいと思います。こっちではなくてこっち側、ここに針を入れて細編みをしていくと、この襟縫いが出来上がった時に、この縁が鎖の形のように見える部分、ここが縁がこの形になるので、できればこの裏山に針を入れて細編みをしていきます。なのでこの時もこの裏山、裏返して一つ目の裏山、ちょっとややこしいんですが、裏山に針を入れてつなぎます。裏返してで、長い糸で引き抜きます。引き抜いて、もう一回引き抜いて、これで輪ができました。鎖一つ、鎖の根元、ここに細編みをします。まずこのこれが一つ目の細編み。見分けにくくなりそうだったらマーカー。次も細編み。この盛り上がっているところ、次もで、次も一つに一つの細編み、ぐるっと編んで最後まで編んでいきます。細編みで一周してきました。足元を見ると、ここに最後の鎖、この鎖の裏側、ここに最後の細編みをします。これが118番目の細編み。これをつなぎます。ねじれていないかもう一度確かめます。で、多分ここで半分ねじれていると思うんですが、これを解消してで、向きを揃えます。で、こことここを合わせます。で、引き抜いて1周目が終わりました。次はマーカーをつけていきます。鎖118で編む場合はこんな感じでマーカーをつけていきます。まずこの糸が出ているところ、
1つ目の細編みのところ、この今糸が出ているところ、ここにマーカーをつけます。ここから数えて23番目、23番目にマーカー、数えるときは今のマーカーを含めて数えます。1、2、3、4、5と数えていきます。1、2、3、これが23番目。次はここはまたマーカーを含めて数えて38、マーカーを含めて1、2、3、4、5と数えていきます。これが38。次はここ。またマーカーを含めて数えて23。2、4、6パート、2、4、6パート、1、2、3。これが23。で、またマーカーを含めて数えて、この一つ目が38。一つ目につけたこのマーカーは一つ目でもあり38番目でもあります。で、これでマーカーがつきました。模様編みを始めます。一つ目のマーカーのところ、糸が出ているところから続けます。まず鎖を4つ、1、2、3、4、根元に長編み、このマーカーがついているところ、でここにマーカーを付け替えておきます。次は足元1つ飛ばして2つ目に長編み、1、2、鎖1つ、同じところに長編みで V を作ります。で、これで V ができました。次からも V を作っていきます。で、次からは足元2つ飛ばして3つ目に V。 ここでは足元の細編みを1つだけ飛ばしているんですが、次からは2つ飛ばして3つ目、1、2、3、長編み、鎖、長編みで、また足元2つ飛ばして3つ目に V。2つ目のマーカーの手前まで来ました。次の V は足元1つ飛ばして2つ目、ここに V を作ります。
ここでは足元の細編みは1つ、ここは2つ、次はまた1つ。このマーカーの前後では細編み1つ飛ばします。1つ飛ばして2つ目はマーカーのところ、V を作ります。でマーカーを付け替えておきます。マーカーの前後では細編み1つ飛ばします。ここも1つ、ここも1つ、1つ飛ばして2つ目、2つ目に V、これでこのマーカーのこの間ではちょっと間隔が狭くなりました。次からは足元2つ飛ばして3つ目に V、次もで次も2つ飛ばして V と編んでいきます。で2つ飛ばして V をまたこのマーカーの手前まで編んでいきます。3つ目のマーカーのところまで来ました。またマーカーの前後では細編み1つ飛ばします。1つ飛ばして2つ目に V、次も1つ飛ばして2つ目に V、次からは2つ、1、2、3、で次もまた2つ、次のマーカーのところでもマーカーの前後では細編み1つ飛ばします。でぐるっと編んで最初のところまで戻っていきます。スタート地点の手前まで来ました。また足元2つ飛ばして3つ目に V、 1、2、3、足元細編みが1つ、最初の V に引き抜きます。最初の鎖の下から3つ目、この鎖の2本の糸の下引き抜いてつなげます。これが1周目、これが2周目、次は3周目。3周目はこの V の中に針を入れて長編みを3つ、このまま V の中糸を出します。これをかぶせるようにして引き抜いて、これで V から糸が出ました。ここから長編み1つの代わりの鎖を3つ、1、2、3、マーカーをつけておきます。でまた V に針を入れて長編みを2つ、これで長編みの代わりの鎖3つ、長編み2つで全部で長編み3つ分、マーカーを付け替えておきます。
で次から同じように V に長編み3つ、次も長編み3つ、次も3つ、このまますべての V に長編み3つ、このマーカーのついているところも長編み3つ、ここと同じように全部1つの V に長編み3つで一周します。で長編みを3つ編んだらこのマーカーを付け替えておきます。これで一周します。長編み3つずつ編んで一周してきました。マーカーのところでも1つの V に長編み3つ、次のマーカーのところでも1つの V に長編み3つ、全部数を増やさずに一周してきました。最初の鎖の下から3つ目、1、2、3、3つ目に引き抜いてつなげます。これで3周目が終わりました。次は4周目。4周目は未完成の長編みで三角を作ります。まず鎖を2つ、1、2、次はこの長編みの上、未完成の長編み、未完成の長編みは長編みの途中まで2本から引き抜きます。ここで長編みを完成させてしまわずに、この鎖2つと未完成の長編みを一度に引き抜きます。これで三角で、今引き抜いた糸、ここに後で分かりやすいようにマーカーをつけておきます。でここは最初にマーカーをつけていたところ、分かりやすいようにマーカーを付け替えておきます。で三角の次は鎖を2つ、1、2、次またこの長編み3つの上に三角、まずここに未完成の長編み2本から引き抜きます。これで未完成の長編みが1つ、次はここ2本から引き抜いて、これで未完成の長編みが2つ、一度に引き抜いて三角、三角ができました。三角の次は鎖を2つ、1、2でまた三角、で引き抜いて三角、鎖2つ、三角、鎖2つ、このまますべての長編み3つの上に三角を1つずつ作っていきます。このマーカーのついた長編み3つの上にも1つの三角、全部同じように三角を作っていきます。このマーカーのついた長編み3つの上にも三角を1つ、これで1周します。三角を編んで1周してきました。
これが最後の三角。最後の三角の後に鎖を2つ、1、2、最初の三角に引き抜きます。このマーカーをつけたところ、引き抜いてつながりました。この3周 V と長編み3つとこの三角、これをワンセットとして繰り返していきます。次はこの V を編んでいくんですが、 V の数を増やして広がるように編んでいきます。まずこのピンクのマーカーのついたところ、ここで数を増やします。で、三角の中から糸を出します。このまま三角に針を入れて、かぶせるようにして引き抜きます。これで三角から糸が出ました。ここから鎖を4つ、1、2、3、4、三角に長編み、これで V が1つ、同じところに V の半分、 V の後に鎖1つ、1、同じところに長編み、こんな形になっています。次からは1つの三角に1つの V、 三角に針を入れて長編み、鎖、これで三角の上に V、 次も同じ、次も最初のマーカーのついたところは付け替えておきます。邪魔にならなそうなところに、でこのまま V を編んでいきます。マーカーのついた三角のところ、ここで V を増やします。さっきと同じように三角に長編み1つ、鎖1つ、長編み、また鎖1つ、同じ三角に長編み、もう一つ V を作ります。鎖1つ、三角に長編みで、これで V とその両脇に V の半分、こんな感じで数を増やします。マーカーのところでだけ数を増やしていきます。次からは1つの三角に1つずつ、次のマーカーのところまで V を編んでいきます。1つに1つずつ、ここでまた V を増やします。ここまで編んでいきます。3つ目のマーカーのところまで来ました。また2つ目のマーカーのところと同じようにこの V を増やします。 V とその両脇に V の半分、
部位が3つになっています。でこのマーカーのついた三角、ここに部位を増やしていきます。長編み、鎖、長編み、鎖、長編み、鎖、長編み。このマーカーがついていたところだけこんな部位が3つになっています。で次また1つずつ、1つの三角に1つの部位で、次のマーカーのところも同じです。マーカーのところでは部位を3つにします。ここで部位を増やしてここまで戻っていきます。部位を編んで1周してきました。最後にここに半分の部位、最初に部位と半分の部位を作ったので、その手前に半分の部位、こっちと同じようにします。ここに三角に長編み、鎖1つ、最初の鎖の下から3つ目、1、2、3、これで部位と部位の半分が2つ、部位が3つになりました。次はこの長編み3つ、数を増やさないで全部同じように編んでいきます。この部位の中から長編みを編んでいきます。部位の中に針を入れて糸を出してきて引き抜きます。部位の中から糸が出ました。長編みの代わりの鎖3つで、あと長編みを2つ、もう1つでマーカーをつけておきます。で次のこの部位の半分、ここにも長編みを3つ、すべての部位に長編みを3つずつ入れていきます。これで長編みが3つ、次も3つ、で次も3つ、次も3つで、またマーカーのところ、この部位3つそれぞれに長編み3つでぐるっと編んでいきます。6周目の長編み3つを編んできました。最後はこの部位3つの1つ目の部位、ここにも長編みを3つ、1、2、3で、最初の鎖下から3つ目、これでつながりました。で次はまた同じように長編み3つの次はこの三角、下と同じです。鎖2つ、この長編み3つの端、未完成の長編み
一度に引き抜いて三角でマーカーをつけておきます。三角の後は鎖2つでまた三角、三角の後は鎖2つ、これで一周します。このマーカーの上でも同じ、この長編み3つの上に三角、次の長編みの3つの上にも三角、次も三角、全部同じように数を増やさないで編んでいきます。ぐるっと編んだら次はまたこの V、 さっきと同じように編んでいきます。ここでこのマーカーの位置で V を増やします。最初に V2 つぐるっと編んで、最後に3つ目、ここでもこの位置に V を3つぐるっと編んで、ここでも V を3つで戻ってきたら、最後に最初の V にあともう一つプラスして全部で V が3つで、次は長編み3つ、次は三角、これを繰り返して好みの長さになるまで編んでいきます。このまましばらく編んでいきます。最初の細編みを含めて27周編んできました。最後は長編み3つになっています。長さは約26センチ。これは好みの長さにします。これからこの広い面と狭い面、この境目を鎖5つでつないで、ここを袖ぐりにします。ここで腕が通るかどうか確かめます。もう少しゆったりした方がいい場合にはあと何周か編んで、最後が長編み3つになるようにします。ちょっとたっぷりの方が可愛いかもしれません。今回は無難なサイズにしていこうと思っています。今この増やしたところ、真ん中にマーカーがついています。この長編み3つの真ん中の真ん中、こっちもでこっちもで、広い面を上にして、こことここを合わせて袖ぐりにします。こっちも同じ、こことここを合わせます。で両方同じ色にするとちょっと見分けにくいので、こっちを違う色に変えて説明します。でまず糸が出ているところ、今最後の長編み3つ、針を戻します。最後に鎖の下から3つ目、1、2、3、3つ目に引き抜いてつなぎます。で次はその隣、ここから糸を出します。今はこの長編み3つ分の真ん中にマーカーがついています。この隣に移動して真ん中から糸を出します。このまま隣、これで真ん中から糸が出ました。ここから鎖を5つ、1、2、3、4、5、反対側のマーカ
こに表から針を入れます。で引き抜いてつなぎます。これが袖ぐりになります。でここで実際に腕を通してみて、腕が通るかを確認します。狭いようであればこの鎖を3の倍数で増やします。狭くしても大丈夫です。3の倍数で増減するので、例えば8とか11とかで好みの幅にします。でつながったらこのまま糸を切らずに糸を休めておきます。糸を切っていません。反対側も同じようにマーカーとマーカー、袖ぐりを作ります。新しい糸でマーカーのところに針を入れます。3つの真ん中で糸を足してきて、ここから鎖を5つ、1、2、3、4、5、反対側のマーカーのところ、表からで引き抜いてつなぎます。これで袖ぐりができました。でこっちは鎖一つを編むようにして糸を切ります。これで袖ぐりができました。次はこの糸を使ってお腹のところを編んでいきます。ここからまたつなげて編んでいきます。で同じ模様を編んでいきます。今までと同じつながるように編んでいきます。長編み3つの次はこの三角、糸の出ているところから続けて三角を編んでいきます。まずこの鎖と長編み3つの3つ目、こことここで三角を作ります。1つ戻ることになります。ここには鎖が5つあって、その5つ目、ここに針を入れて1つ戻ります。ちょっと裏返した方がやりやすいと思います。でこの時針を入れるのはこの鎖の下が2本、上が1本、襟の方を1本、裾の方を2本で糸を移動させます。鎖の2本と1本引き抜いて糸が移動しました。で表に戻します。で三角を編んでいきます。まず鎖2つ、1、2、足元1つ飛ばして2つ目、これは長編み3つの3つ目、ここに未完成の長編み、一度に引き抜いて三角、こんな形になります。で模様をつなげたいので、次は
また三角を編んでいきます。長編み3つの次は三角、鎖2つ。ここからはずっと数を増やさないで、まっすぐ広がらないように編んでいきます。長編みの1つ目、3つ目、今までと同じです。このまま鎖を編んでいきます。次の鎖の手前まで編んでいきます。反対側の鎖の手前まで編んできました。次はこの長編み3つの1つ目と鎖の1つ目、鎖は5つ。この1つ目に未完成の長編み、まずこの長編み3つの1つ目、未完成の長編み、次はこの1つ目、でこの時この鎖の針を入れる場所は裾の方が2本、襟の方は1本、この位置に針を入れます。こっちが裾の方で2本、こっちが襟の方で1本、未完成の長編み、一度に引き抜いて三角、これで三角ができました。また三角を続けていきます。次の鎖、1つ飛ばして2つ目に未完成の長編み、1、2、三角、鎖2つ、これは5つ目の鎖、ここにも未完成の長編み、次は足元1つ飛ばして2つ目、2つ目は長編み3つの3つ目、で三角、鎖の上に三角ができました。でこの糸足は後で針でしっかりと隠していきます。このまま三角を続けます。三角を続けていってスタートしたところ、この鎖の手前まで編んでいきます。でスタートした鎖の手前まで来ました。でスタートした鎖の手前まで来ました。三角の後に鎖2つ、またこの長編み3つ分の1つ目と3つ目は鎖の1つ目、こことここで三角、まず1つ目は鎖3つ、1、2、3、3つ目に針を入れて未完成の長編み、次はここを飛ばして2つ目、
これを一度に引き抜いて三角、また鎖2つ、で1、2、で最初の三角、この引き抜いたところ、ここに引き抜いてつなげます。これで三角のところが終わりました。で今までと同じように編んでいくので、三角の次は V、 三角の中に針を入れて鎖4つで、三角に針を入れて長編み V ができました。次も三角の中に針を入れて V、 でこのまま V を編んで一周します。この鎖の上でも同じように一つの三角に一つの V、 次も一つの V、 次も一つの V、 V を増やさないでまっすぐになるように編んでいきます。鎖の上の三角にも V を編んできました。最初の鎖の下から3つ目、引き抜いて、次は長編み3つ、 V の中に針を入れて鎖3つ、長編み2つ、次の V には長編み3つ、今までと同じです。これでぐるっと編んで、次は三角、次は V でまた長編み3つ、これを繰り返していきます。好みの長さになるまで繰り返していきます。脇の下から18周編んできました。長さは約18センチ。これはご自身の体型や、あと合わせる服によって好みの長さにします。もうちょっと長くても大丈夫です。次は裾に細編みをしていきます。普通の細編みで一周します。まず鎖1つ、根元に細編み、この鎖のところ、隣の長編みに細編み、ここに次も長編みの上、次も長編みの上、一つの長編みに一つずつ細編みをしていきます。これで一周します。細編みで一周してきました。最初の細編みに引き抜きます。あともう一周細編みをします。鎖1つ、根元に細編み、次は鎖2つ、1、2で、後で見分けにくくなりそうだったらマーカー、1つ目の細編みにマーカーをつけました。次は足元2つ飛ばします。2つ飛ばして3つ目に細編み、これで細編み、鎖2つ細編み、これを繰り返していきます。細編みの次は鎖2つ、足元2つ飛ばします。1、2、3、
これを繰り返して一周します。こんな模様になっています。で、一周編んでいきます。細編みと鎖で一周してきました。これが最後の細編み、これが最初の細編み。最後の細編みの後に鎖を2つ、糸を切ってとじ針で始末します。少し長めに糸を切って引き抜いて、でこの鎖を崩さないようにして、これが最初の細編み、次の鎖に針を入れます。この細編みと鎖の間、この鎖の横から見ると、ここが裏の盛り上がっているところ、こっちが表、こっちが裏、ここに針を入れて、これが最後の鎖、最後の鎖に上から針を入れます。こんな感じでつなげます。で、大きさを揃えたら裏で留めます。これは襟ぐりの編み始めた糸、これを針で隠します。目立つようだったらちょっとほどいて、でこれをしっかりと留めます。これで糸の処理が終わりました。こんな感じに出来上がりました。で、模様編みはエレガントだをちょっと可愛い感じ、ちょうど着やすい感じになっていると思います。裾はちょっとだけ飾りをつけました。シンプルで着やすいと思います。で、長さは少し短め、短い方が可愛いと思います。
これは好みでもう少し長くしても大丈夫です。横幅は少し広め、着ていて楽な感じになっています。袖ぐりも少し広めで、脇の下には少し長くしてゆとり分を作っているので、ここも着ていてとても楽な感じになっています。で、襟ぐりは広くて浅め、首元がとても綺麗に見える形になっています。サイズを測りました。上から下までは50センチ、横幅は48、襟から裾までは46、襟ぐりは68、袖ぐりは50センチ、使った糸は280、玉の数で言うと12玉。こんな感じになりました。最後までご視聴ありがとうございました。